搬送された人じゃない、救急搬送された人と、うん、最後に入ってきた人は、だから一人はこっちで把握してない、うん、災害関連死を防ごうと全国各地からの医療支援が続いています。こちらはかつて東日本大震災を経験した宮城県石巻市から駆けつけた医療チーム、訪れたのは能登町にある避難所です。じゃあ、足が痛い方を診察というか、ちょっと見させていただくのと、あと、夫の方の、診察をするのと、少し手分けみたいな感じでよろしいですか。診察を受けている93歳の女性、心臓に持病を抱えている影響で酸素を吸入しながら避難生活を続けています。通院していた最寄りの病院は地震によって医師による診察を停止。こうした医療チームの診療が要となっています。結構いつもこんな感じ、喋ったりするとはぁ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 、いや、うちにいるときそんなことなかったんです。うちにあんまりはぁはぁひどくなるようなときはちょっと私たちの後にも別な班来ると思うので、はい、あまり母ひどい時必ず測ってもらって、はい、低いような時ちょっと相談してみてください、はい、ね。あとお母さんもしあれだったらこうちょっと座ってみたりとか姿勢も変えてみてね、はいはい、毎回同じ姿勢じゃなくて、はい、ね、はい、お医者さんが巡回してくれてるじゃないですか、はい、なんかそれをどのように思ってますか。親切にしてくれてやさけ、なんも不自由はないで、地震があってここ来て、人と大勢集まって幸せやと思いますよ。長期化が予想される避難生活、医師が実際に現場を見て感じた課題は。東日本大震災の時でもそうだったんですけれども、避難されている方々、どんどんその健康上の負荷がかかります。どうしても汚い環境にずっといないといけないということで、肺炎であったりとか、あとその心不全であったりとか、そういったことが増えてきます。でそういったものに、可能な限り対応していかないといけないかなと思います。医療の提供側と、あとそのニーズのバランスに大きな崩れが生じているときっていうのは、全体を通じてこちらの方がよりベターかなというものを選択していくしかないのかなと思います。できる限り早期にその個人の方が良くなるようなお手伝いをして、避難所にいらっしゃる方の体調を良くすると同時に大きな病院への負担を減らすという責務が我々にあるのかなというふうに思っております。